まずは、びっくりした。めっちゃびっくりした。ついてきた。探索発信。いつもありがとうございます。模型のロマンを探索する模型所、タンサックです。今回はサンダーバード秘密基地の51号を組み立てます。この動画は大人向けの模型作りです。14歳以上を対象に設計されています。おもちゃではありませんのでご注意ください。今日はなんかカステラでもなくケーキでもなく写真立てみたいのに入っちゃう。これまでのサンダーバード秘密基地の組み立て動画は再生リストからご覧になれますのでよろしくお願いします。そしてチャンネル登録、いいね評価、いつもありがとうございます。なんかちっちゃいのがいっぱい出てきた。じゃん。中身は写真立てじゃなかった。なんかすっごいちっちゃい。これうわー、これすごいね。小指ぐらい。救助メカ、あとこれがおもちゃのセットみたいなの入ってました。はい、じゃあ作っていきます。頑張っていきます。よい。じゃあ早速、まず塗装からっぽい塗装から、また紫色に塗ってくださいという指示ですので私はこちらを使います。ウェザリングペースのマットブラウン。これでも結構ちっちゃい佃煮だけん、もうだいぶ塗ったらなくなるかもしれん。まだあるけど。よし、じゃあこれをここ全部岩盤のへこんだところも塗ります。ここは塗りません。違うわ。この側面は塗ります。まあいいや、塗っていこう。なんか塗るとこと塗らんところの指示がいっぱいある。じゃあまず端っこから塗っていきます。いろんな方向から塗るとムラが出ていいかな。できたかな。中も塗ります。はい、じゃあできました。あー、触っちゃった。できました。側面も全部塗りました。で、なんとここにじゃん、52号があるんですけど、これも塗装から始まるっぽいので一緒に塗ろうと思いますので、今日は特別にプレミアなので開けちゃいます。じゃじゃん。またこれは時計が入ってそうな、目覚まし時計が入ってそうな箱ですね。と、部品はこれと、何が入っちゃうかな。と、
あ、待って、2個。大きいのが2個と岩盤。これだけだ。ネジがいっぱい入ってました。あ、めっちゃち、めっちゃちっちゃいのがいる、ここに。仲間かな？ちょっとわからんようになる。あ、もう、さらにちっちゃいのが来た。すごいな。よし。じゃあ、とりあえずこれは50人用なので、置いといて、50人も一緒に塗ります。どこ塗るんだ？ここ全体。今日は特別編だわ。51と52を2号分塗ります。なので皆さんまとめて届く方は、あれだね。まとめて塗れるね。あ、ここも、あ、ここもだ。こんなに塗料使ったらなくなるね。ここはみ出したらいけんだったかもしれん。この磁石のところはみ出したらいけんだった。お。で、これ隣同士の岩盤になるけん、同じ色にした方がいいと思います。いい感じのムラになったかな。ここも塗る。ここも塗ります。ここと、ここは塗りません。持つところ。あ！持つところって言ったけど持ててなかった。これは完成かな？ここも塗る？いや、ここは塗らんっぽい。ここ上は塗らんっぽい。OK だね。はい。じゃあこれは OK。もう一個これは、どこ塗る？この L のここ全部塗ります。よし。で、こっちも側面も全部塗ります。めっちゃ塗料使ってるよ。今日一日でだいぶ使ってしまった。OK。ああ、どうしよう。あ、やばい。もう一回塗る。上から。よし。あ、待って、ダメだ。持ってるとこはダメだ。持たずにやるか。はい、できたかな。できました。じゃあとりあえずこれで乾かします。はい、ではこちらとこれとこれを塗装します。これはなんかね、塗装線でいいみたい。はい、じゃあまずはグレッシュブルー、グレッシュブルーと水3、1、2、3、4、5 4、5、濃いかな。よく混ぜ合わせて石鹸。はい、じゃあこれを全体に塗ります。壁面ダクト、これをちょっと濃いかな。これも塗るね。この銀色の部分と赤い部分も全体に塗ります。で、乾かないうちにティッシュ、キッチンペーパーで取ります。あ、まあちょっと乾かしといて、こっち塗ろう。
換気口全体塗ります。はい、全体塗ります。エアダクトって書いてある、空気が出るとこ。あ、なんかすごい、これ塗ったら文字が浮き出てきた。ほんで側面は、右側側面は塗らんでもいいよ。あとは塗るっぽいな。持つとこない事件。右は塗らんでいいよ。あとは塗るよ。右ってこっちでいいかな。でもこう見たらこっちが右だし、わからんけん全部塗ります。でちょっとおい、持つとこなくなった。じゃあこの持ったまんま、これ軽くちょんちょんってします。お、いいんじゃない、取れすぎずいい感じです。よし、そしたらこっちも同様に絵の具を軽く拭き取ります。はい、これまだ取れすぎちゃう系じゃない、でもいいかも。余分なところピピッと取って、あー取れすぎた、あ教科書についてしまった。こんな持ち方してさささってもう一回塗っとく。よし、オッケー。あ、いいね。はい、できた。次にバーントシェナー、バーントシェナーと水に、これは細いやつでやります。混ぜるのはちょっと太めのやつにして、できたら細いやつで、これの中、換気口の網目部分を塗ります。なるほど、石鹸はつけました。この網目部分を塗る。うわー、めっちゃ雰囲気出るね、これしたら。さすがバーントシェナー、めっちゃはみ出してる、やばい。ここはちょんとしていいと思うけどな、良さそう。薄いかな、薄いとこと濃ゆいとこがある感じ。あ、いい、よし、できた。次に同じ色で、これの壁面ダクト中央の右上の4箇所のへこみ、あー1234、ここを塗ります。ここと、ここと、ここと、ここ OK、よし、できた。いい感じ。そしたら次は黒。はい、ランプブラックと水に、ほんとちょっとしか使わん、こんなもんでいいわ、ほんとちょびっと、こんだけと水に、ちょんちょん、よし、これを混ぜます。めっちゃ絵の具使うな、絵の具じゃないわ、筆、混ぜるだけのために筆を使う。はい、黒で石鹸、そしてちょっとこれ同じやつ使わせてもらおう。ここで洗って黒いきます。黒をここに、さっき赤入れたとこだけど上から黒、すごい
2ミリずつぐらいしか使わなかった。いや2ミリも使ってないと思う。まあ2ミリっていう単位かよくわからんけど。ということで塗装はこれで良さそう。じゃあ乾かします。じゃあ塗装はさっきの壁とこれとこれで終わりです。はい、それでは塗装が終わりましたので、マグネットをまず引っ付けます。まずこれの後ろにマグネットを、待って、マグネット2個、これね、これをこうして外して、おっとっとっと、外して汚れがついちゃったら拭き取ってね。はい、さっき使ったやつで、まずは、びっくりした、めっちゃびっくりした、ついてきた、びっくり、びくった、びくってなった。これここを心臓がびっくりした。これをこうして、で表裏ないけん、これをここに入れるよ、平らに、いいね、平らにして入れます、奥まで入れます。はい、で次に、なんかここ塗るっぽかったけど塗り忘れました。ここにもたっぷりつけてくださいということで、たっぷりつけます。あ、はみ出た。たっぷりはいいけどはみ出てはダメと思う。もう一個どこ行った？これだね。はい。ではこれをここに、え、あっちゃうよね。入った。ちょっとはみ出たやつは取る。平らにできました。ぎゅうぎゅう。そしたら、しっかり奥まで差し込んでね。いいと思う。そしたらこれを裏返してここにこう、はい、ネジ止め2箇所やります。そうか、ここにマグネットがあるけんマグネットがあるけんドライバーがひっつく。おっとっとっと、難しい。マグネットにドライバーが吸い寄せられていく。おっとっとっと、ネジも吸い寄せられる。うわ、難しい。さっと入れて、きつく、ドライバーが吸い寄せられていく。ちょっと待って、難しいよこれ。ちょっと待って、ネジが浮くんですけど、上にあるけんさ、ここにネジがあるけん、ネジじゃなかった、マグネットが上にあってネジが浮き上がってくる。あ、とととドライバーが、あっとと、意外と、おっとととと、難しい。はい、できました。そしたら表にして、じゃん、これをパーツの向きに注意して、裏にして、こう、違うね、こうか、こうだ、こうして、こう、パズルみたい、こう、そして接着します。接着か、塗り忘れちゃうわ、ここ、ちょっと今から塗ります。しまったね、皆さんも忘れなく。ちょっとこれ高速で乾かします。はい、じゃあ高速で
を塗って乾かしましたので接着します。ここに接着剤つけてグリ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 、こっちもつけるか、ピッピッピッとつけてまっすぐ下ろす。いいかな、良さそう。はい、そしたら次にこれなんだけど、これの向きがこう持った時にエアダクトって読めるようにだけん、こう向き、こう向きでここに接着、これはここにつけたらいいかな、ピピピ、ここにもつける、これをここに、カラフルだね、すごい、ギュッつけました。よし、これでいいかな。はい、じゃあこれは岩盤背面になる感じです。 OK だね。はい、完成、完成です。じゃあこれで51号は完成です。最後まで見ていただいてありがとうございました。探索では週に2回模型作りの生配信をやっています。視聴者さんを探索団と呼んでいます。探索団の皆さんのアドバイスを受けながら力を合わせて完成させます。あなたもぜひチャンネル登録をして探索団に入団しませんか。探索団はあなたの入団を待っちょうよ。それでは次の動画でお会いしましょう。探索でした。またねということで、今回はサンダーバード秘密基地ご覧いただきありがとうございました。よかったら励みになりますのでチャンネルの登録よろしくお願いします。そしてチャンネルの登録がお済みの方は高評価ボタンのポチをよろしくお願いします。またねー。